第67回ハエン国際ピアノコンクールのセミファイナル進出者6名が発表されました。13カ国から48名が参加した今回、日本からは茨城歩夢さんと鈴木雄介さんの2名がセミファイナルに駒を進めました。セミファイナルは4月15日、16日に開催予定。ファイナルは日本時間の4月19日午前1時から開始予定となっています。過去最多のエントリーを記録した第67回ハエン国際ピアノコンクールの全ラウンドの模様は公式 YouTube チャンネルでライブ配信されています。音楽コンクールガイドではコンクールにまつわる様々な情報を発信しています。他のコンテンツもぜひチェックしてくださいね。